というわけで本日はこちら松屋さんにやってまいりました。いやー、なんでもこちらのお店期間限定でお肉がっつり焼き牛めしなるメニューがいただけるということなんですけれども、本日スペシャルゲストをお迎えしております。この方です。カモン。俺です。どうもお久しぶりです、はい、以前1年前ぐらいに出させていただいた以来ですね。そうだね、はい、前回はすき家さんで、すき家で、今回は松屋さん松屋で牛丼縛りですか僕そうだね、また牛丼食う機会あったら最終的にあの牛丼太郎、牛丼太郎なかなかないですけどあんまり見ないけど、はい、というわけでね、はい、どうだいケンちゃん牛丼。牛丼いや好きですよ。あ、本当？はい、本来はステーキとかの方が良かったです、まあ、牛丼も大好きです。牛丼も、まあ、ステーキね、肉ならね、はい、というわけでね、そんなケンちゃんをお迎えして、はい、牛丼を食べていこうではないかと。わかりました。思っております。果たしてどんな牛飯いただけるんでしょうか。全部のメニュー頼んでやる。いや、やめて、食い切れないのよ。そういうんだね。わかりました、わかりました。じゃあ自分の好きな一番食べたいのを選びたいと思います。はい、お願いします。それでは今日も張り切ってガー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 でしょ、ガーでしょ、ガーでしょ。さあ、というわけで今回も懲りずにやってまいりました。いやー、昨日も牛飯をお伝えいたしましたけれども、今日も牛飯というわけで、その前はニンニクがっつり系のラーメンが2日連続で続くし、もしかしたらそういう巡り合わせっていうのもねあるのかもしれませんね。そしてこちら松屋さん、牛丼じゃなくて牛飯っていう呼び方にもねこだわりがあるっていうことで、店内はこんな感じで外国人観光客の方に向けてすっきりとした印象で、そして三品さんと同じく松屋さんもツイッター始めてましたね。それでは現場の竹永さん。はい、というわけでケンちゃんがぬかる丼でございます。ぬかる丼、そしてプラスのマヨネーズ。いや、これすごすぎだろ。すごいですね、このデカさ。いやー、この青い色すごすぎだろ。いや、それ器でしょ。これこれこれバニラアイスクリームのような、このカルビにマヨネーズつけて食べるのがケンちゃん流なんだ。私流です。これこれちょっとジャンクと言っていいのかな、うん、っていう感じですね、これを。美味しそう。はい、いいじゃない。どんどん食べて。はい。いやー、こちらお盆が到着した瞬間に香ってくる辛味噌、コチュジャンの香りもたまりませんね。それでは早速いただきましょう。はい、まずはこちらね、お肉のみでいただきましょう。うん、めっちゃタレの台あって、ピリ辛味噌だね。お肉とよく合ってる。本当にね、焼肉食べてるみたいな感じ。これは本当に夢だ。気になりましたね、これ夢ですよ。夢うま、はい、じゃあいただきます。いや、マヨネーズだけで食べてる。マヨうま、マヨうまだった。マヨネーズ本当にうまいです。これちょっとなんかふわふわしてます、このマヨネーズ。へぇ、またこう間違ってたら俺これ食いたいなと思います。マヨネーズだけは変わってんな。カルビにキムチにマヨネーズ、これ最高なんですよ。あ、美味しそう。いただきます。うん、あいいね、めちゃくちゃうまい。海苔がね、ちょっとこういいアクセントになってくる、ね、うん、色合いも。こちらご飯と一緒にかき込むのがもう正しい食べ方ですから、ご飯と一緒に食べるの美味しそうな。グースとかかかってたまりませんね。夢うまってどんぐらいうまいってことなんですか。もはや現実とは思えないうまさだから。なるほど、そういう意味なんですね。超うまい。夢皮とか言うじゃん、夢のように可愛い。それのリババージョン。はい、それではこちら卵がかかった部分いただきましょう。焼き牛飯のお肉の香ばしさの中に卵の黄身のマイルドな感じを加えて、ここはもうたまんないですね。いや、俺ね、松屋さんのサラダ好きなんですよね。このフレンチドレッシング、あ、これが好きなんですよ。おいっていい、おいっていい。A B C D E F G H I J K L M N O P S T、おいっていい。けんちゃんの、は
ABC で OEA、OEB とか、はい、ランキングつけてるので、はい、OET って言ったらだいぶランクが低いなとかいうの知らねえからありがとうございます。説明まで全部入れていただいたつもり。いやー、やっぱね、松屋さんといえばお味噌汁がついてくるっていうのはありがたいじゃないですか。そうですね。はい、というわけでこちら完食です。はい、というわけでいただいてきましたけれども、いやいかがでしたか。マヨネーズを足したのが成功でしたね、うん、はい、そうだね。いや、美味しそうだったもんね。私の焼き牛めし、はい、なんとあの松屋さんのリクエストを募集したんですって。復活してほしいリクエスト、その総選挙で1位になったメニューっていうことでね。なるほど。満を持しての復活ということで、 AKB48 で言ったら、うん、当時の前田敦子さんみたいな感じですね。そういうことかもしれません。前田敦子丼、前田敦子丼ということで、ことですね、はい、はい、どういうこと。そう、総選挙1位になった実力のまんま一旦焼いてあるっていうんですよ。香ばしさもありまして、めちゃめちゃ見た目うまそうでしたよね。あの辛味噌コチュジャンとの相性も抜群で、いや、とっても美味しかったですね、はい、というわけで皆様もご興味ございましたらぜひチェックしてみてはいかがでしょうか。といったところでまた次回の動画でお会いいたしましょう。本日はこちら、これです。いや、ケンちゃんだった。いや、そういうことじゃないんだよ。こちらお店の紹介したんだよ。あ、そういうことですね。ここですね。今のはガチです。はい、あ、そう、天然も炸裂しましたけど、はい、というわけでこちら松屋さんよりお送りいたしました。ご視聴いただきましてありがとうございました。バイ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 バ